落ちるかもしれない。落ちるかもしれない。早く。これぐらいでいいよ。いいよ。どうやって焼くと音ずれるかもしれない。ずれるかもが横よ。ほらほら。回んごとさ。ひっくり返してみんな。あ、少ない。ちょっと少ない。全然焼けた。タレが何？ひっくり返してくれ。ひっくり返したよ。で、こぐぞ。みんな。いいよ、感じ。こほらほら。もう焼ける。ちゃちゃ。すくって。横横。もうそっち焼けた。なんで逆にしたの？こっちが。もうちょい。こっちはもうちょいやけどこれ。明日の日曜日頑張こ入れてな。入ります。
汚れはいいよ。はい、はいだけ。めっちゃいけてるやん。はい。ちょっと待って。チケット。あれだ。トング。トング待ってよ。トングはトングってな。トング。どこやった？知らんや。こっちないとあるやん。あるやん。ちょっとこれ夫さんじゃないよね、これ。夫さんのじゃないね。うん。つい口つけんけん。つけんためのやつ。ちょっと一緒せんとよ。先っぽだけ使うとか。汚れのめっちゃ取れた。ほら。これも取れた。溶かそうかな。焦げるわ。あ、すぐ取れた。シュワー。中にくるから。こういうの灰のついてる。それかこれが熱が渡ってから焦げたから熱が渡る。もういっちゃらんもん焦げよるけど、焦げよいよ。焦げてる。この下よりまだあすぐ取れる。見てみる。やろう。やろう。そして開けにくい。開けるはすけど開けにくい。いや、
ってないよ。皮。